聞いてくれ、人間なんて大したもんじゃないさ。明日なんてもういらないから、握った拳を隠すなよ。不安に夢を売り飛ばすのまで追いぼれちゃいないだろう。少年よ、心の銃の引き金を引けるのは君だけさ。全ての若者は言った、僕の心を切り裂けよ。諦めちまった奴には関係ねえ話なんだ。全ての若者は言った、僕が叫んだこの声はベッドの下に潜んでた自由さ。Hey!